この新庄選手ってのは何をやらかすか分かんないぞっていう象徴的な新庄伝説の始まりみたいなところもちょっとあるかもしれない。ここで見ましたよね、新庄先生の時。確か見たかも。見てるんですよ。そうそう、そのシーン。だから今度は打たれた側としてお話をする。こうやっぱ答え合わせの時間もしくじり先生でモテるっていうところもいいですよね。はい、とラインのページちょっと見てください。まあ当時このラインナップ。すげえな巨人。うん、またまた強い。これね、僕も今先発をやめてリリーフに転向しておりました。最後の方に投げてくるピッチャーに変わってました。さあそこで新庄選手はもうすごく好調だった、その試合はね。で私は後輩たちにこういうことを言っておりました。次のページ。お前ら新庄に気をつけろよ。いい振りですね。いい振りだね。これなぜかっていうと、新庄選手がやっぱりあまりにも調子いいから敬遠される同じようなケースがちょっと前にあって、なんかちょっと打ちそうな雰囲気を出してた。それに気づいてた。俺気づいててブルペンで、おいちょっとお前ら気をつけろよ、こいつもしかしたら打ってくるかもしれない。お誰よりも早く気づいてた。誰も早く。全部面白いな。それで延長12回裏になるんですが、またいい局面。4対4、ワンアウト1・3塁になりました。うわ怖い、やば。これその試合3本もヒットを打ってた新庄選手は、怖い。これはもう歩かして、ダブルプレーですよね。そうですね、はい、次のバッターが足も遅いし、ダブルプレー取れるなって、もう新庄君も私は打ちませんって一番後ろに立ってたんですよ。なるほど、これここにあるこのほら、もう完全に、はい、もう分かりました、あなたは敬遠ですよねってこういう感じしてるわけです。へー、さあ次のバッターのことを考えながら敬遠の球を投げました。結果はこうなります。ページをめくってください。投げた瞬間新庄がベースに近づいてきて打つサヨナラタイムリーだ。油断した結果。あんなに言ってたのに、これ本当に明らかにやっぱりうまく芝居されてるわ。それはいいんですか、そういう風にもう。いや、もう騙された方がもうダメですから。打っちゃいけないなんていうルールはないし。あ、なるほど。まあ、まさにか打ってこないだろうっていう風に僕もずっと思っちゃってた、でそこに隙があるっていうのを新庄選手は思ってたらしくて、その当時野村監督に聞いたらしいんです。打っていいかって。2日前にもそういうケースがあったから、OK もらってたらしいんですよ。OK もらってなかったら打てないですよ、いくらなんでも。でもその直前まではその新庄さんも新庄さんで監督に言っていいかって言ってるわけでしょ。でもこれを唯一読んでたのが牧原さんで、確かに若手に後輩に言ってるわけでしょ、気をつけろよって。これ実際打った時後輩爆笑ですよね。いや、そうですね、言ってたのにってなりますよね。だからやっぱり次のバッターをどうしようとか、もうちょっと違う方向に頭を向けちゃってて、新庄君のことをおろそかにしちゃったっていうのはちょっとあるんですけどね。先生どのタイミングでやべえと思ったんですか。もうこのここもうここ、あれこいつ前に来たぞと思って。あれってゆっくり投げるんで、はい、もうキャッチボールみたいな投げ方するわけですよ。だから投げる瞬間分かった、ここであれと思ったけども、あれ新庄来てる。じゃあそれを見ながらですね、見たいちょっと見てください。牧原先生の説明を踏まえて見てみましょう。もう担いじゃって打つ気ないですね。ないね、ほらほら俺見てる、ベンチの方見てるやつですよね。あれって顔してる。もう一回見てもらう。あれって顔してる。もう一回こう見て。すごいよ、すごいよ、ここでしょ。あ、動き出した、動き出した。何やってで打たれて。でも完全なボールだよねあれ。まあでもちょっと甘いとは言うね。あれって顔してる。これあれって思ったんですけど、あ、よっしゃちょっと思ったんです。ああ、ゲッツーだと思った。なるほど、ショートの方にボール飛んでるから、はいはい、でもど真ん中抜けてきまして、あれ誰もいねえじゃんと思ったのが僕。まあそれ以降僕が東京ドームでピッチャー牧原って言って出てくと、巨人側が静かになって阪神側がわっと逆だ。うん、まあ、これ今でこそ笑ってますけどね。私はこう思ってました。次のページ。うわあ、この時そろそろ引退かなっていうふうに思いましたね。まあ、自分の大きな油断、まあ、指差し確認じゃないけど、やっぱりそれくらいやれる年齢にはなってたなと思いますからね。そういうところを怠った、これはいかんなというふうに思いましたね。
そのいろいろ言ってたじゃないですか、あの新庄さんには気をつけろよって言って、うんうん、歌えた後なんか言われたりとかしたんですか。まあ、一応先輩にもなっちゃってたんで後輩からは突っ込まなかったけど、うんうん、多分後輩たちの飲み会では俺をつまみに言ってたよなって俺をつまみにダメだよなっていうことにはなってるだろうね。でも打たれた後ベンチ帰って気をつけろよって言ったらめちゃめちゃウケたでしょうね。ウケたねほらなってこれ言ってたやつ。危険を察知しながらも回避できなかった原因、それは目の前のことをおろそかにした気の緩みだという牧原先生。油断こそしくじりの源だと心得ましょう。続いてはあの大業の裏にあった衝撃のしくじり。さあいろいろとやってきましたけども、はい、これラストです。ラストラストページ見せてください。面白い面白いですよ。これはだってえ完全試合達成の直前に大激闘されていた直前やってんですか。何かあの大業の前にねちょっとしくじりをやらかしてるんですよね。達成の直前まあ、30歳の時、はい、その当時30歳、ジャイアンツ福岡遠征行きました、はい、福岡遠征はね門限が決まってまして12時門限、はい、でその時に、いれば多分大丈夫大丈夫、うん、夜の12時ですよね、はい、夜中の12時、うん、私は新人選手にこう言ってました。次のページ福岡だけは見回りが来るから絶対に部屋にいなきゃダメだぞ。怖い。前振り94年から降ってるじゃないですか。振りが効くんだな。それを言ってたこれ巨人軍もし見つかったりするとペナルティこんなのがあります。え罰金5万円から100万円100? まあそのケースによってでしょうね。 100? いた場所とか、まあ、そういういろんな変なでなんか問題を起こしただとかなるほど、そういうことになればもっと大きくなるケースもあるからね。ケースが、でその他に一定期間の外出禁止、はいはいはい、これ外出禁止が痛いんだ。これ遠征先に行って外出できなかったらもうほんとつまんないわけ、はい、そうやっぱり地方に行って福岡のすごいお姉さんたちがいるようなお店にもみんな行きたがる時代だよ。時代じゃない時代行くの好きだったんですね。ん美味しいものもあるしね。美味しいものが美味しいものですよ、うん、そこに言えば言えばそっちが一番で好きだな。でも先発の前日はお酒飲みませんから。もちろんそうですよ。僕は2試合後だったんで、はい、門限だけしっかり守れば何も問題起きな い, ない、はい、お酒守ってくださいよ。そういうことで見回りの人が来た時にわざとパジャマに着替えて、おうもうこれもう完全に寝るアピールをして待って、どううどう違うぞ俺らの本の話してる。違う作戦ですね。そうですね。じゃあ次のページめくってください。逆なんだ。夜中の1時に起きて変装して街に繰り出す。すごっ。メガネかけてるし。いやなんでメガネかけてんのよ夜中。女の子見るために夜中だけ。メガネかけてるの。僕はあのメガネかけてんですよ。これは話違いますね。プライベートナイターはかけてるんかい。この動画の続きはアベマで。最新作は無料。さらにアベマプレミアムに入ると過去の作品も見放題。まずはこちらをクリック。